おかえりワン撫でてくれ、とにかくいっぱい撫でてくれ。今日も僕偉かった、すっごくいい子で待ってたよ。おかえりワン撫でてくれ、とにかくいっぱい撫でてくれ。通じ合えているよね。僕は犬で君は人間、何言ってんのかわからなくても今日も